4月19日、江別市蔦屋書店野外特設会場で保護犬の譲渡会と物品販売で参加しました。みんな可愛くおめかし。今回の譲渡会でヒアーライフさんのティーチに新しい家族が生まれました。なんとティーチに会いに稚内から来てくださいました。とにかくみんな人が大好き。